前も余命半年？うん。こんな奇跡ってある？奇跡っていうのはおかしいか。私もびっくり。じゃあ俺たちは同時にこの世を去るってことか。やめてよ、改めてさ。ごめん。だから申し訳ないけど、嫁に嫌われる大作戦プラス親友に嫌われる大作戦って感じになる。無事に大成功だな。嬉しいのか悲しいのか分かんないね。きっと嬉しいんだよ。いってらっしゃい。早く仕事終わらして早く帰ってきます。お待ちしております。じゃあ行ってきます。いってらっしゃい。